爆弾を守れ。敵部隊が爆弾を発見。攻撃に備えろ。敵部隊が爆弾を見つけた。突入まで10秒。残り5秒。敵部隊が爆弾を発見。敵に備えろ。割られてしまったんですけども、基本的に管理室にいる敵は棚を利用してこちらを覗いてくるんですよ。ですので、足さんでこうやって素早く飛び出して棚の裏に隠れることで、被弾を避けて撃ち合いに持ち込めると。で、開いた直後ですので、油断している敵やドローンを展開している敵が多いので飛び出してみました。ここで一人は最低キルしないと、人数不利と環境不利で劣勢に持ち込まれてしまうので、その点は気をつけないといけません。味方はあと一人。で、敵がディフューザーを落としたので、中にいる味方にディフューザーを任せて吹き抜け側へ行きます。ロビー側に回ってもよかったんですけど、スタッフルームが割られている以上はこちらを防衛しないと、裏取りしてる間にエリア内が壊滅するというのは一番嫌だったので、こちらの方を防衛しました。中にトゥイッチが入っているということは分かっていたので、おそらくこの角だろうということで、このトゥイッチを処理します。上の階に敵がいると思ったんですけど、どうやら地下からこのタイミングでアッシュが上がってきていました。資料室にディフューザーがあるので、ここでそのまま守ろうか、裏取りに行こうか迷っていました。ロビーの方面には音がないので、敵はいないと確信したんですけど、一人はポイント内にいて、あと一人がどこかわからない状況です。ここでディフューザーを取りに来る敵を借りたかったんですけど、ドローンを流す音がしたので、姿が見られるその前に、遊撃に行こうかなと思いました。敵が警戒する場所としては、資料室と、あと一番警戒するのはおそらく吹き抜けの地下につながる階段の方を警戒して索敵するだろうなと思って、その索敵をしている時間
の間に裏に回れるなと判断しました。で、おそらく一人はポイントの安全な場所でドローンを回していて、あと一人がその味方を守る感じで配置していると思ったので、まあ、2階は比較的安全だろうと踏んでいます。ここで敵がディフューザーを取りに行くことが聞こえました。敵部隊がディフューザーを設置、破壊しろ。ディフューザー発見。爆弾を守り、ディフューザーを停止させろ。敵オペレーターが一人残っている。ここで敵が資料室にいたら結構きつかったんですけど、自分が資料室から裏に回ったということで、敵は一人裏を警戒しているので資料室にいなかったと。もう一人おそらくポイントの中だと思ったんですけど、この初めに覗き込んだ時に敵が見えなかったので、殴らないと姿を現さないのかなと思いました。敵オペレーターが一人残っている。この二人目に関しては、しゃがんでいてくれたおかげで音が聞こえて無事キルすることができました。やったぜ。よくやった。